ただいまの日にちは携帯では携帯の携帯ではないや、あの車のナビでは6月11日って言ってました。6月11日なのにこんな雪降っちゃう。うちの方はこんな感じでした。でも道路がなんとか行けそうなので勝手に向かいたいと思います。あらま、勾配が綺麗ね。でも道はやばい。あー、ここやばいな。曲がるんかよ。ズリッズリだ。天満宮付近ズリッズリです。車出てきてる。なん下がった。あー、びっくりした。端寄りたくないよ、こんなに雪あるんだな。融雪剤撒いてって思うよね。ここはでもどうなってんのこれ。土？あ、この辺ボコボコな土なんだ。でもすごい、うん、何でもいいけど早く引いてくれって思うよね。記憶あのあーこれすげー、すごすぎ。あー雪は嫌やわ。桜みくらによりました。うん、朝食はまだ食べていなくて、でもサンドイッチは作ってあるのでサンドイッチを食べたいのに、食べるのにジュースを買いに行きました。キュープがツナメタケサンド、めんどくさいからなお2回言わないん、うん、ツナメタケサンド。でも初めて作りました。うん、最初ナメタケが出ました。うん、ちょっと入れすぎたかなと思って2枚にしちゃった。うん、けどこのぐらいボリュームないと朝な遅かった、うん、でもマヨネーズとなめたけとツナだけ、あの香辛料何にも使ってません。うん、しょっぱいと思ったんで、うん、塩コショウ入れちゃうとまたねさらに、うん、ね、塩分控えめで、でもだいぶなめたけ入れちゃってる。うん、ツナのあれがちょっとわからないけど、なめたけの方が味は濃かったね。ああ、なめたけの方が多かったかも。うん、けどね、ちゃんとツナ味わかりました。はい、美味しいです。はい、桜みくらに買ってきた朝日とろりとろけるコクうまコーンポタージュ、国産バター使用。飲んだことあるかなと思ったけど初めてだったみたい。うん、でもちょっとやっぱりな、桜みくらさんもうちょっと温めてくれてもいいんだけど、ゆる、うんうん、いんじゃちょっとね。うん、やけどされると大変だって思ってあれなのに。あのポッカのやつよりちょっと甘めやね。うん、多分。あ、そうなんだ。うん、ちょっと甘めのような気がする。うん、これはこれで美味しいです。うん、粒が大きいね。うん、いちご、ホイップコンデンス練乳ミルク、いちご練乳ホイップサンド。ま、練乳は買ってくるの予想かと思ったんです。練乳は飲み物。昔はさ、なチューブのなんかなくてさ、缶のやつでよく舐めてたの。うまいん。舐められちゃう。買ってきたの、ね、あの女の子の絵が描いてあるコンデンスミルク。舐められることなく舐められる。うまいん、うまいん。うん、うま、うん。甘酸っぱい。うん。いちご酸っぱい。いちごも甘いですがな、これ。甘いんだ。うん、本当に練乳なんか買わなくてよかった。吸われちゃうだけだから。練乳は神ですから、うん。練乳でできてます。豪華です。これもしかしたら原価500円ぐらい？違うな。300円ぐらいになってるかね。だっていちごだって6粒でさ498円だったのね、うん。そうだな。うん、面白くなってる。口の周りがえらいことになってます。
いちごが出ちゃう。だって三つじゃなくて四つだ。四つ挟んだ。ポンポンポンで、あ、横に並ばないなと思って手前にいいや、一個入れちゃえって。だから変なふうな形な、うん。まあいいか。練乳とホイップのハーハーと、すごく、あれだね。豪華だね。豪華ですよ。もう一つ。うまい。ビールが進むカリッと硬いうまいフリトレーの濃厚肉厚チップス、うーん、食べてみましょう。こっちは100円、自然良品バニラクリームクラッカー。結構100円でずっしりしてますよ。うん、うち中身はこんな感じ。あ、本当だ、なんか分厚いね、うん、いただきます。袋ごといきました。うん、あ、すごい牛肉感が。ここで作ってんのこれ、キューさんが。ほんと、うん、これから行きます。ここの隣ですか。ハックやね。うん、うん、まっちゃん手が汚れるから、うん、ニンニクバターの牛ステーキ味すごいよね、うん、これで108円。うん、うん、イタリアで作せるってことですね、うんうん、だけどこれはコーンチップのような気がするな。うん、フリトレーだからね、うん、じゃがいもじゃないんだ。うん、コーンだね、うん、なんかトウモロコシばっかり食べてる感じ。うん、あ、美味しいです。ものすごい味濃いです。うん、ね、これを想像してねってことね、うん、これが入ってたらびっくりやけど、うん、でかいわ。知らずに食べた。バニラクリームクラッカー、クラッカー2枚にバニラが挟んであります、ね、うん、美味しいね。ずいぶん気を取らん、それに一口で食べないとほらそうやってこぼすでしょ。中を見せようと思って。あ、そうか、うん、あ、分かんない。マピちゃんはね、一口いきますよ。だって汚れちゃうんだもん。でも取れません。二つ取ろうとしてね、二個いっぺんに口に入れようとして取れちゃった、うん、なんか二枚取れちゃったから入れちゃうか。いくよ、やってよ、面白いから。大口開けて2枚一緒にクラッカー入れました。きっと喉に詰まるよ、うん、ほらもう喉に詰まってる、うん、大丈夫かな、うんうん、ところでこの花は何だろうね。ひまわり。コーヒーの強奪にあっちゃったんでしょ、マプちゃんの。マプちゃんはコンポタージュって言ったけどさ、だってあのビスケットのあのバニラクリームクラッカーってうまいけどパスパスなんだもん。クラッカー、コーヒーが、うん、コーヒーが離せなかったよ、キヨプの、うん、ね、なんだ、青小物流だった。まず青大小物流かと思った。でもさ、なんかさ、カタカナってさ、なんか読み間違える時多くないね、なんかね。青大小物流いいな、青大小かっこいいな、青大小かわいいね、なんて思った。青章だった。ブルースレイクかも。さーて、これ、ここら辺は大泉なんだっけ、うん、大泉の方はこんな感じだった。キルは結構すごかったね。キルちゃん。ちなみに今日は2月6日です。でも富士山全然見えないね。道路は溶けてますね。まあ安全運転でお願いします、うん、ね、ほら桐生の方すごかったから屋根にいっぱい積もってんだ雪が。で熱で溶けてダラダラダラ、マプちゃんが仕事してる時みたいになってるじゃん。ダラダラ冬なのに大汗かいてるなんて。何止まってたの、なんかさ宣伝があるなと。そう、まだそう、電線にスズメが何羽止まってたってあったじゃん、うん、本当に電線にあんなに止まるんだ、うん、すげえ集団なんだよね、スズメもね、面白いよね。1軍と2軍がいる。そうそう、2軍、3軍、4軍とかいっぱい、面白いね、スズメね。カラステングさんがスズメを見てる。あ、なんか
ごい田んぼが綺麗だね。ね、鳥居ってでもさ、あったかいんかね、うん、海洋であったかいのかな、まあったかいはあったかいんだろうけど、やっぱり渡り鳥って暑いとこ行ったり寒いとこ行ったりしたるから、うん、やっぱ寒いん、うん、寒いところはあんま嫌なんじゃない。だって関連ちゃんなんか昨日伊勢崎にあの母親をあの目の手術連れて行ったんだけど、ね、関連ちゃんが雪降ってんのに飛んでてもう随分勇敢だよね、随分平気だね、うん、関連ちゃんと思ったけどね。で前ハト飼ってた時ね、ハトってやっぱりその羽とかに体にいっぱい油がついてて、なんか洗ってやったりするとね、油弾くんね、すごい。うんと、でも一緒に抱っこして寝たりしてたけどさ、寝てるとボーボーボーって鳴くんだよすぐ起こされうんちしてさ、ボーボーポポーって泣くんだよ。あとポーちゃん可愛かったけどね。ハットってさ、意外とだって抱っこしてるとさ結構でっかそうに見えるけど、結構あの羽とかその羽毛っていうかそういうのが結構多いからね、体自体はすごく結構細かったりして、抱っこするとねすごいふにゃってしてるんだよ。そう、可愛かった。すごい流れ、滝流れだよ、うちすごすぎ。なんかどこの田舎から来たって言われちゃうよね。ねえ、サギちゃんってどうやって寝てるんだろうって考えちゃうんだけどさ、木の上に止まってあんなでっかいのがなってるとさ危ないから、ビロンってあのなんて鉄棒のさ、なんて言うんだっけ、前かがみって言うんだっけ、前降りつんだっけ、なんていうんだっけ、鉄棒、うん、なんだ、逆上がり、逆上がりじゃなくて前にくるんってなるの、前上がり、うん、してるみたいに寝てるかなってマフちゃんは想像するんだけど、違うのかなね。道路は平気だけど畑系はすごい。さっきね、可愛かったの取りそびれたけどさ、ネギの頭だけピヨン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 って出ててさ、可愛かったんだよね。舌は白くてさ、ネギの頭が出てる。でもネギにしてみたら寒くてかなわないよ、これなんとかなんないのかねなんて思ってるんかね。でもなんかお水はいっぱい飲めるからいいけど、寒くてって思ってた。寒くて枯れちゃうんでしょ、だってネギとかってね、年々取れませんね、ネギがありませんね。だいたいでもお米とか購入した時どうするの、潜っちゃうの米とかって。いや潜らないよ、さすがに。だいたい米が入る頃まだ雪が降らないもん、もう雪はだいたい終わった後やからさ。ああそうなのか、うん、収穫が違うのか、うんうん、まあ今のところ大丈夫ですけど、小賀の辺がやばいかなってマフちゃんは思ってるんですか。いやけどこの段組んだら全然大丈夫。なんかね、やっぱりうちの方だけ一番すごかったってことで、うん、でも水上には負けるよ。水上はだって80センチ、うん、ね、水上はよくあの水上とかあの沼田とはよくじいさんが山菜採りに連れてけって言ってよく言ったけどね。でも雪が降ってる時にっていうか、雪が途中から降った時に行った時は恐ろしかったよ。人気よく、ねえな、これ千代田、千代田じゃない、なんだっけ、板倉かね、板倉も結構来てますね、うん、うん、板倉も結構すごかったですね。まだちょっと残ってます、うん、でももう溶けてるけどね。帰りがね、こんなにでほしいよね、うん。でもこのまま天気になってくれば凍んないか、うん、ね、うん、ここはまだ板倉だね、うん、板倉も結構野菜作ってるよね、うん、たまにある、たまにボボボってあるね。気抜かないで、キヨちゃん気をつけてね。こっから埼玉県、うん、カゾだ、こっからカゾだ、埼玉県に入りました、うん、埼玉県に入りました、うん、行ったね。
っとまた茨城県と、うん、ね、雪は 見える分にはいいけど、お掃除するとき大変だよね。重たいん、結構ね、すごいよね。うん、過ぎちゃった。今草のところから煙が出てるんで、どうしたんかと思った。あ、小屋し熱持つんよ。へぇ、小屋しの草は牛ふん、牛藁みたいなやつ。ああ、うん、そうか、ね、よく牛ふんする音とかあったね、うん、熱持つん、小屋しの。だって前その肥料のピッキングにバイトレかなんかで行った時ね、牛糞する音とかってあってさ、あれ穴が小さい穴が開いててさ、ね、もっとさちょっと漏るよね、牛糞が、ね、臭かった。それで夏の時に行ったもんだったから、暑くて臭くてすごかったよね。だって朝7時からさ、桐生から藤岡まで行ってたんだよね。だから朝4時5時ぐらいに出てた。そう、そんな前。朝5時ぐらいに出てさ、7時から仕事だからね、行って暑かった夏の日でね、面白かった。でも系列店がいっぱいあるんだ、そこの行ってたところはね、うん、結構多い。サッテンの方にもあるよね。今行ってる会社とも取引あるしね、うん。まあ、ちゃん清水の次郎町ってヤクザだったんだ。まあ、ちゃんかば焼き屋さんかなんかかと思ってた。違う、あ、違う、清水の次郎町ってかば焼き屋さんだよね、きっと。静岡だからうなぎが取れて、あ、かば焼き屋、かば焼き屋さんの店長さんねとかって思ってた。違う、ヤクザなんだ。あ、そうなの。あ、いやだとかって言うとバンされちゃうんじゃない。大丈夫、ダメなのかな、知らんけど。見たせた、あ、取り食べたかな。今野菜が出てた上からミョンミョンって、寒いんや寒いんよってさ、色がさなんかちょっと紅葉しちゃうんだよね、白菜とかね。寒いや寒いよーって、うん、なんか角の方はまた雨が降ってきつつあります。でも雨でこの雪が溶けてくれればありがたいことです。帰りにね、随分これ、そうか、道路の雪を横に抜いたからこんな高くなってるのか、雪が。あ、縁石についた感じ。うん、顔が真っ白。うん、顔が真っ白やね。すごい降ってきます。うん、手が多分上から落ちてる、うん、そう、落雪。うん、ね、落雪注意。こんなとこ歩いてると頭びっちゃびちゃになっちゃうな。頭にコチンと当たってきたら危ない。痛い、うん、水鳥も中に入らない寒さ。すごい。でも茨城県に入りました。はい、ここから茨城県です。三県またぎだよね。群馬、埼玉、茨城。結構大きい氷の塊を落ちてきたらおっかねえような、ゴーンなんてなるもんな、車だって、うんうん、あ、でもほんと結構でっかいのが落ちてくるね、うん、橋からね。そう、なんかもう落ちるギリギリや寸前のやつがいっぱいある、うんうん、でも温度が高くなってきたから落ちる、うん、雨じゃなくてその橋のじゃない、でもやっぱ雨なの。雨ももう降ってる。そうやね、ただいま古河である。うん、でもまあ残ってはいるけど道路は今んとこ平気、うん、歩道橋から垂れるのこの音、てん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 。トトロがこういうのを喜ぶんだよ。こう雨が降ってくるとほら、傘持ってクイシシシなんて笑ってたじゃん。そうだね、シシシシシってなんかね、面白い伴走だね、うんうん、道路は平気だけどやっぱこっちの方も雪降ったんやね。子がね、ちょっとなめたけサンド、ちょっとなめたけを入れすぎて喉乾いちゃったね。きよくん
ミニストップで何かジュースを買ってきておくれ。ダメだ、喉乾いちゃったよ。でヒーターつけてるから余計顔がホーってなっちゃうね。ホースケになっちゃう。ホースケだっけ、あのホースケって台あるんだろ、うん、ね。なんとかへ参りますの台が面白いんだけど、タンパク置いてないのかな。もう昔の台だから廃止になっちゃった。ああそうなんだ。タンパクにも置いてないのかな。手はじきだったらまーちゃんもしたいと思うけど、まあ、サテのチャレンジはさすがに手はじきは置かないか。手はじきの台は今あるんかな。タンポポ、いや検定通過するかしないか。逆に手はじきはまーちゃんね、幼稚園の頃よく売ってたけどな。そう親と一緒に。ダメだだって、ま、だって小さくてもなんか体大きかったからさ、大人ねって思った大人ねって思われても全然全然パチンコショー幼稚園の頃とかしてても全然注意されない。でも小さいとまあいいかって思うのかね。あーダメだな。まあけど緩かったけどね昔は。子供連れでさ、でも多分幼稚園ぐらいでもまーちゃんね152、3あってるの身長キヨちゃんあれキヨちゃん固まってない。ジャンプやったね。だからね普通に何かあのもう大人と見なされて、もあ大人がパチンコ弾きに来たねみたいな感じだった。あーなんか雪が多いから気をつけてね。今日、まあ、ミニストップ寄りました。ジュースです。キヨプーがミニストップで買ってきたもの、こんなでかいシーシーレモン買ってきた。600ミリだって。キヨプーは天然水ヨーゴリーナ、うん、北海道産乳製使用。へえ、ね、乳酸菌豪華だってみんな北海道大好きだよ。フランスパン工房シュガーバター味ノンフリアイ。フランスパン工房シュガーバター味ミニストップ限定か。これはカロリーは1袋206キロカロリー。あんまり打撃少なくていい。炭酸なんかさ久しぶりに飲んだから、でなんかこれ微炭酸だとあんまり炭酸が分かんないね。ね、うん、びっくりした。あれと思って。薄い、うん、薄いからなんかラスクを入れてもなんかせんべい食ってるみたいな。うん、うん、超薄、超薄や。だってこんなんだよ。うん、うん、もういいよ、うん、こんな感じ。薄い、なんかリスとかの餌みたいだよね。マーモットが喜んで食べそうな。マーモット見てみたいね。70センチぐらい。動物園にいないのかな、マーモット。もっと食べる？もういらん。うん。僕もちょうだいよ。いいよ。あたいもちょうだいよ。僕たちもちょうだいよ。ね。あ、これはうまい。うん、バターが効いてる。もう一個食べとく？もういらん。本当にいらん。うん、あんまりないとね。うん。うん。バターが気に入った。うまい。これ100円？あ、138円ぐらいやったかな。おやつカンパニーの、モスカンパニー気にならなくてよ。ベビースターラーメンじゃないか。あ、そうか。うん、ベビースターと同じ系列？うん。埼玉県久喜市に入りました。入りました。うん。そう、まみちゃんも見た。おお。それがちょっと、キャブなんだ、キャブ。うん、タイもベースや。もうちょっとじゃ栗橋。そろそろ栗橋第一劇場に入ります。雪が入ってるから、雪が入ってる、雪が生えてる、生えてるじゃなくて雪が降ってたから。お客の入りはどうでしょうか。うん、でまたこっちのあのなんだっけ、ボートピアはどうでしょうか。栗橋東6丁目の信号です。その先に
栗橋第一劇場とボートピアがあります。お菓子っぱらです。だいぶ食べました。やっぱりお菓子は袋からパッパって食べるのが手が汚れなくて美味しいですね。手を汚すのが嫌ですね。でもあの袋ごと食べると服の中に入ります。あ、結構います。うん、10人ぐらいいました。そういましたね。雪なのにご苦労さんです。うん、ボートピアも、うん、すっかりお掃除されて、うん、ね、あのそう袋ごとさお菓子食べてるとさこのセーターの中とかに入るんだね。それが痒くなってちょっと大変だけど、いっぱい落ちてきた、電線から落ちてきたのね。からさってでした。権現堂公園はちゃんと雪かきしてあるのかな。でも広すぎるからできないかもしれないね。ね、ピン太郎ちゃん、ピン太郎ちゃん、あんなに積んでさ、チャンネルワニが買ったのかね、おかくずすごい多分あれおかくずじゃないの、すごい山になっちゃってるしね。あんなに買わねえよって怒りそうだけど、チャンネルワニが。でもいっぱい飼ってるもんね、あそこっち。でもおかくず何に使うんだろう。いや、やっぱほらあの下敷き、あのソイルみたいな感じのじゃないか。ああ、そうなのか。あれの上にもうちょっとあの繊維の置物。おかくずじゃねえかもな、これな。うん、うん、免許取り立ての時、あの神社に行こうと思って道間違えて練りっていう道に行って、山越えの道なんだけど、こんなもっとすごい勾配のカーブを雪道いきなり免許取ってあの走ったことあったけど怖かったな、事故んなかったけどでもさすがにね、上がらないなと思ったら、ちょうどトラックが来て、トラックの運転手に運転してもらったことあって、ちょっとそこまで運転して怖いからって、恐ろしかった。門限道は雪雪だね、うん、ただ便所までも本当危ないからな。そうなんだよ、気をつけなきゃ、うん、コンビニの着いたけど雪道やばいからな、すごいな、ずるずるかね。っていうかちょうどそこのとこ車通ってねえな、大丈夫キュウちゃん、そこもすげえ権現堂雪雪。でも道路は平気だね。菜の花がね、菜の花もう咲いてる？ピヨン。みかんの木は大丈夫だったの？うん、菜の花じゃないの、なんか違う花だな。菜の花かと思ったら違うんかね。うん、ああ、来ること言ったらなんかもうすっかりやられたよ。足がな。靴下ぬめ冷たい。自転車気をつけて出てるよ。さすが埼玉と見えて道路は大丈夫だね。やっぱ埼玉の方が違うのかね。気温が違うからな。でも立川住んでた時は立川の方も結構雪すごかったよね。うん、ラーメンショップいつも混んでる。ちょうど昼やからいつも通る。うん、12時18分出た。あ、でもオロちゃんも結構まあまあ混んでるじゃない。寒いからあったかいの食べたいんだね。うん、今ずるっとなった。いや、ずるじゃない、石ころ本だ。石ころか、結構石ころが置いてあるから。あー、そっかそっか、石ころね。キヨちゃん、今日の意気込みはどうですか。キヨちゃんパチンコ頑張るよ。キヨちゃんパチンコ勝つね。キヨちゃんパチンコ強いよ。きよちゃん、今日の意気込みはどうですか。きよちゃんパチンコ頑張るよ。きよちゃんパチンコ勝つね。きよちゃんパチンコ強いよ。サギちゃんいないかな。サギちゃんが全然いないんで。でも白いからわかんないよこれじゃ。あ、そうか、白サギちゃんわかんないよね。よあれでも雨降ってる、うん、みぞれじゃねえよな。雨だよね。まあこれでなんとか溶かしてくれるんでしょう、うん、ね、でもべっちょりしてないよね、うん、雨だよね。雨だ。
降ってきちゃった、雨が。どうしたん、雨になったん今日、うん、でもさ、天気降ってて雨だから天気雨みたいなもんかな。ずいぶん降ってきたの、ずるずる。雪の予報なかったよね。さて、今12時24分。そろそろチャレンジャーに着きますが、雨がずいぶん降ってきた。なぜだ？チャレンジャー。雪が積もってる車は結構多いね。止めていいと思うか、うん、どっちみちマージャンすぐ行くから大丈夫。あ、そうか、向こう行くから。向こうは滑りそうだわ、うん、こうしてキヨポは行ったのであった。キヨポ黒子なので気をつけてね。何時に帰ってくるかな。今ただいまの時間は12時26分。はい、行きました。今日はなんか雨降ってますね、さて、うん、あまりの雪がすごいので、ちょっといつもとは違う場所でキヨプを待っていたいと思います。うん、ゼロ回線からスタートです。センターまで132回転、30超えてますね。ちょっと戻したけど、まだ足りないんだよな。
パス打ち込んで、パスと変わりませんね。ただいまの時間5時56分です。キュープが来た。投資が2200円で、回収が8500円ですから、6300円いただいたですかね。店長さんごめんなさい。